アロハー。皆さんこんばんは。さあ、今夜も8時から配信スタートです。皆さんお元気でしょうか？スタートしてるかな？ちょっと待ちましょう。アロハひやひこんばんは。和子さんありがとうございます。初めて海外旅行行く人。初めて海外旅行行く人。広告がどうしても流れてしまう。はい、皆さんアロハー。元気ですか？さあ、2月です。もう2月早い。いかがお過ごしでしょうか？本日は2026年の2月の16日月曜日です。はい。たくさんの方が皆さんご挨拶ありがとうございます。みねこさん、アロハ。お母さん、アロハ、こんばんは。楽しみにしていました。毎回ありがとうございます。よろしくお願いします。モンキーディスコさん、今日は最初からありがとうございます。はい、みちさん、ありがとうございます。こんばんは。そして、アロハアロハ。はい、まいさんもアロハ。はい、みかこさん、よろしくお願いします。新潟上越寒いです。寒そうですね。最近ね、こちら昨日とかなんか急に春の陽気になっちゃって、本当にね、ポカポカだったんですけども、今日はまたちょっと少し寒い感じがしました。外出たんですけども。はい。かみこさん、アロハありがとうございます。かずこさんもありがとうございます。お待ちしていました。やすこさん、楽しみに待っていました。よろしくお願いします。嬉しい。皆さん本当ありがとうございます。タイヤやすいよさん、元気ですか？はい。はい、ふみさんもアロハー。ありがとうございます。もう皆さんね、ぜひぜひ参加型なので、チャットの方にぜひいろいろとね、お書きいただいたら嬉しいです。その度に私は曲の合間に読んだり、皆さんと交流をしながら進めていくライブ配信となっております。初めましての方もぜひぜひ書いていただけたらね、嬉しいと思ってます。さあもう寒い寒い2月ですけれども、なんかねあっという間ですよね。1ヶ月はね。いかがお過ごしでしたでしょうか？さあ今回はね2月の16日なんで、14日がバレンタインデーだったということで、ハッピーバレンタイン。皆さんチョコレートもらいました？あげました？もしくはなんかお花をもらった人とかいるんでしょうか？なんかね、海外だとね、男性から女性にね花をあげたりとかね、そういう風な感じで、結構インスタとかね、フェイスブックでつながっているハワイの方とかはね、そういう記念日を過ごしている写真がストーリーにアップされてたりなんかして、あら素敵だわなんて思っていたんですけれども、皆さんいかがですか？あ、とても好きさん。奇跡的に今やってまいりました。ありがとうございます。名前変わった？かずこさん、こんばんは。楽しみでした。嬉しい。嬉しい。楽しみでしたが嬉しい。ね、ということでなんかね、バレンタインが近いということで、テーマ何しようかなと思った時に、もう、そっか、アロハってやってないよなと思って、ラブ、まさにハワイ語の一番有名な言葉、アロハ挨拶でもあるし、そして言葉の意味としては愛というね意味があります。そんな愛をテーマにね集めた曲を歌ってみようかななんて思っております。今日もよろしくお願いします。はい。買って食べました。チョコレート買って食べました。半分隠してやる。いいですね。やすこさん、かわいいドレス、ピアス、レイ、素敵です。全部褒めていただいてありがとうございます。このね、ドレスは、もう本当におろしたてというか、一昨日ですね、フラのコンペティションがあったんですよ。
でそこで演奏をさせていただいたんですけれども、その時にロビーにねいろんなお店が出店されておりまして、その中でね気に入った1枚をちょっと長袖欲しいなと思っていろんなカラーがあったんですけど、その中からちょっとあまり持ってない感じの黄緑を選んでみてみました。あとこのねリボンレイはね以前ねいただいたものです。大切な方から預かったというかいただいたものです。あとねピアスはねこれはこの間ね1月の末から2月の頭にハワイに行ってきたんですけども、そのハワイでちょっとショッピングした時に見つけちゃいました。これはアンスリウムですね。なんかアンスリウムが可愛くて、なんかハワイで最近アンスリウム流行ってるとかっておっしゃってましたよ、地元の人が。でこのピンク、薄いピンクとあとね真っ赤なねアンスリウムのピアスも2つゲットしてきました。やっぱり買い物楽しいですよね。はい。あ、母さん、ピンクレイ素敵です。皆さんありがとうございます。レイレイさんもこんばんは。そうなんかねバレンタインのちなんでちょっとラブリーっぽい感じのピンクにしてみました。ありがとうございます。はい、美香子さん、主人にお決まりのラミ一箱あげました。食べるのは私。結局ねあげときながら自分が食べたいものあげてねつまんじゃうみたいなね。わかりますわかります。はい、マメイさんこんばんは。今日も素敵なドレスですね。ありがとうございます。好評で良かったです。長袖であったかいです。冬は。やっぱりね冬の演奏をね一応ハワイアンスタイルでねやってるので、ドレスがねこうノースリーブとかねチューブトップみたいのも最近着れなくなってきましたよ。守りに入ってますよもう。でねインスタライブとかねハワイから結構してたんですけども、その時にもいろいろ話題にはしてたんですけど、1月がちょうどねハワイがムームーマンスって言ってドレスのムームーをねピックアップしてるというかねムームー月間だったんですよね。なのでいろんなところでイベントがあったりとかして、そんな期間だったんですけど、今なんか日本でもね若い方たちの間でもなんかムームーがすごい注目されてますよね。ハワイも流行がすごくあるなあと思うんですけどなんか次々になんか早いなとか思うんですけど、最近なんかやっぱりムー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 って周りがなんか言い始めているような気がします。そんな中この新しいねデザインブランドさんがねこういうムームーのスタイルのドレスをね新しく作られるというね感じに今なってきてるんでしょうかね。はい。黄緑ドレスお似合いですね。春先取りですね。そうですね。春っぽいですね。ちょっとね。そうロングドレスなんですよ。なんかちょっと下まで見えないと思うんですけどロングドレスで裾はこんな風にちょっとひらひらってなってるので裾も可愛いですよ。ストーンとした感じで結構重めの生地ストレッチの生地で全然シワにならないのでこのままくるくるっと持っていっても大丈夫な感じ。その感じちょっと重みはありますね。旅行とか行く時に持っていくにはね。でもとてもおすすめですよ。かかいラニカイさんでしたっけ、ブランド買いました。はい、春っぽいふみちゃん春っぽいね、春っぽくなっちゃった。あ、白井さんも静岡からありがとうございます。はい、まみさんこんばんは。新しい衣装も素敵ですね。レイにも合ってますね。そうそう、なんかねぼやーっとしたちょっとこう色がいろいろ悩んで濃い色にするか薄い色にするかって悩んだんですけども、なんか薄い色の方が明るく顔が明るく見えるしいいなぁと思ってこれパッと試着して決めたんですけど、そうするとねなんか何か差し色がないとやっぱりぼやっとするんですよ。だからちょっと濃いめのピンクだったらものすごい可愛くなるんじゃないかなと思ってやってみた次第でございます。はい、歯の痛みは大丈夫ですか？もうここでもうその話題で歯の痛みですね。歯の痛みはね実はハワイに行ってる間に前半ね実はずっと歯が痛くなっちゃって、
急にではないんだけど、年末からちょっと怪しかったんですけど、奥歯の方がね。で、なんかもうすごく痛くなってきちゃって、もう生活に支障をきたすぐらいに痛くなっちゃったんですよ。困ったことに旅の途中で。なんか誰かが曰く飛行機の気圧の変化もあるんじゃないかなとか言ってましたけど、なので3分の2ぐらいはちょっとそんな感じで痛みと戦っていたんですけれども、痛み止めもらって、ちょっと日本の痛み止めをね持ってるのを譲っていただいたんですね。そしたらもう劇的に効きまして、すごいなと思った。やっぱり日本人は日本の薬の方が効くのかなみたいな感じで、残りの時間をちょっと楽しんだということがありました。でね、帰国してからね、もう痛みが全く引いて、なんと不思議なことで全然痛くないんですよ。何だったんでしょうか。ちょっとあさって歯医者に行って聞いてきてみたいと思います。はい、皆さんご心配おかけしましたっていう感じでね、そんなちょっとハワイの話なんかも織り交ぜつつ、今日はしていきたいなと思ってます。もうずっと喋っちゃいそうなんで、とりあえずはね歌いましょうね。今日はちょっとこのキワヤさんのフェイマスのパイナップルウクレレを弾こうかと思います。これもなんかね、今日の衣装だとこれがいいかなとかねなんとなくインスピレーションで選んでるんですけど、はい、じゃあ、今日のテーマアロハ一言でラブ、愛ですけれども、そんなねアロハのアルファベット一つ一つに、言葉の意味を持たせたアロハチャントというね有名なチャントがあります。それからまず始めてみたいと思います。アロハの A、 赤灰、思いやり、そして L は老化非調和、 H O か O はおるおる、前向きな気持ちを持って、 H はあはあ、謙虚な気持ちで謙虚さも忘れずに、そして最後の A はアホ縫い、忍耐ですね。忍耐強くそのことを続けているとあなたに光が降り注ぐでしょう。そんなアロハチャントを最初にお届けします。赤い家なハワイ、ロカヒヤクリケ、オルオルカマナオ、アハコウクラナ、アホヌイヤラナキラ、アロハマイエナハワイ、オケアロハの
ありがとうございました。1曲目にアロハちゃんと聴いていただきました。はい。ではちょっとお茶をいただいて乾杯してないですもんね。まず乾杯しましょうか。ハワイでの治療は高いです本当ですよね。ハワイでね、歯痛くなってね、歯医者行こうか悩んだけど、そう、保険で行けんのかなとかいろいろ考えたけど、ね、なんとかなってよかったですよ、本当。あ、拍手いっぱいありがとうございます。ありがとうございます。では皆様、今日もお飲み物をお持ちいただきまして、すいません、今日はあったかい、また白湯でございます。では今日もよろしくお願いします。乾杯。あ、ちょうどいい温度。うん。はあ、なんか最近水が好きすぎて。うん。はい。あ、皆さん何ですか？コーヒー？お茶？酔わない梅酒いいですね。酔わない梅酒なんかね、なんかお酒気分で美味しいですよね。あ、酔わない梅酒ってアルコール入ってないんだよね。多分ね。うん。あ、いいですね。シャンパン、乾杯。はい、ありがとうございます。乾杯乾杯。皆さんありがとうございます。ビールの人もいる。いいな。そうなんかね、最近ちょっとライブが続いてて、その一昨日のコンペティションがあって、やっぱりコンペの前とかはね、体調管理すごい気を使うので、まあいつも以上にね、ちょっと気を使いながらやるわけなんですけれども、まあ、それがほっと終わって、で次の日にね、昨日、次の日って昨日ですね。昨日はシニアホームにね、一人でよくウクレレコンサートっていうのでね、行ってるんですけれども、それが久しぶりにありまして、ちょっと素敵な豪邸がたくさんある町へいきなり行ってキョロキョロしながらこのうちにはどんな人が住んでるんだろうなんて思いながら、ちょっとそういうのも楽しみながら、とある素敵なシニアホーム様へ行きまして、ちょっとね40分間のソロライブのショーをやってきました。はい、なのでね、ちょっと皆さんが知ってそうなね、結構懐かしい選曲とか日本のね名曲なんかも歌ったりしてね、すごく楽しく盛り上がってきましたよ。で今日もちょっと YouTube ライブがあるので、お酒は飲んでなかったんですけど、終わったら飲もうかな。あ、私もさゆです。レイレイさん、蜂蜜紅茶美味しそう。あ、喉に良さそう。みかこさんもさゆ。コーヒーまいさん、あ、ルイボスティーいいですね。ルイボスティーもね、ノンカフェインでいいですよね。アフリカでしか取れないんでしたっけ？南アフリカでしたっけ？はい。久美子さんも赤ワイン。おお、いいな。赤ワインもいいな。なんかほろ酔いでね、ぜひそんな感じで見ていただけたらと思います。では、アロハのテーマでちょっと思いついた曲たちいろいろとやっていくんですけれども、次もちょっとおなじみの曲を言ってみようかなと思います。レナ・マーシャードさんの名曲ですね。ポーハイ・ケアロハ。
まらにかまぬいかまいきがほめおなありほろかいえおまいくらにレイロケを舞い今ないやレケアロハマリアイホイカウプアカウアイホコイえおまいくらにレイロケを舞い今ないやレケアロハマリアイホイカウプアカウアイホコイマリアイホイカウプアカウアイホコイポーハイケアロハ聞いていただきました。ありがとうございます。はい、このねレナー・マシャードさんがねロイヤルハワイアンバンドのソリストとしてね歌手として活躍していたんですけれども、それを見出した方ねメキア・ケアラカイさんっていう方なんですけども、その恩師に送った歌です。はい、ありがとうございます。はい、質問が来ていますね。レイレイさん、そうですね、シニアさんにはどんな歌をお届けするのですか。はい、そうですね、セットリストなんか10曲ぐらい歌ったんですけど、皆さんが絶対知ってそうなカイマナヒラとかね、最後にアロハオエとか歌うんですけど、ビヨンドザリーフとか結構そういう名曲というか昔のね流行った曲とかですがね、月の夜はだったりとかね、そういうハワイアンソングを歌ったりとか、あと日本の歌シリーズって言って上を向いて歩こうとか川の流れのようにとかで、昨日はねここに幸ありっていう曲を歌ったんですよ。皆さんご存知ですか。YouTube ライブでも歌ったことあるかなと思うんですけど、それをねハワイではね皆さん有名で結構知ってる方もいるということで、大津よし子さんのね曲ですよね。それを歌ったんですけども、皆さん口ずさんでいらっしゃったのでやっぱり知ってるんだなと思いました。歌ってくれましたよ。素敵な歌声ですね。ありがとうございます素敵な歌声で癒されます。ありがとうございます。乾杯終わってる。水道水で花粉症の薬飲んでる間に面白い。水道水で乾杯しちゃいましたね。はいはい。では素敵な歌、皆さん素敵とありがとうございます。ここに幸ありいいですね。また何かの時に歌いますねいい歌ですね。ありがとうございます。ポーハイケアロハね、メロディーもとってもね素敵ですよね。私も好きです。よいしょ。はい。さあ、美香子さん。私もシニアホームに問に行きます。パイナップルプリンセス南国の夜も喜ばれます。いいですね。それもいいですよね。南国の夜もね、ずっちゃーちゃずっちゃずっちゃずっちゃーちゃってやるとねいいですね。はい、ハワイアン好きだった方とかはね、結構皆さんね歌ってくださいますもんね。はい。
じゃあ、ちょっとね、今日はアロハのシリーズで、ちょっとなるべく今までに歌ったことのない曲とかもいろいろやってみようかなと思ってですね、なんかもう、あ、これもあれもって思いつくんですよね。思いつくはいいんだけども、ちょっとまたチャレンジコーナーみたいになってくるんですよ。今日は結構ね、ちょっと1時間前ぐらいにここ座って練習し始めたんですけど、ほぼチャレンジコーナーじゃんって自分で思って。なんですけど、ちょっとやってみたいなと思っております。この曲はね、すごい昔に歌ってたことがあるんだけれども、久しぶりに歌ってみたいなと思ってですね、ヘアロハメレっていう可愛い曲があります。あなたの可愛らしいブラウンアイズ、瞳、すべての星たちがあなたのその瞳のために明るく輝いています。そんなね、ちょっと曲を歌ってみようかと思います。ヘアロハメレ。ヘアロハメレ、Pretty Hawk, sending down a special little twinkle for your brown eyes, your pretty lovely brown eyes. In the still of the night, all the stars are shining bright for your brown eyes. Hey aloha mele, Elohe kamakani, gentle breeze whispering happy melodies to you softly, whisper to you softly. Here's the wind through the trees singing sweet harmony to you softly. With the grace of her hands, she can tell you that the star only glitters at the setting of the sunset. With the grace of her hands, she can tell you that the wind only blows when no mountainside is there to touch her. There the sun and the moon talking, telling the new day. It's gonna be a nice day. Now the moon shining bright and the sun will rise again to start a new day. With the grace of her hands, she can tell you that the star only glitters at the setting of the sunset. With the grace of her hands, she can tell you that the wind only blows when no mountainside is there to touch her. There the sun and the moon talking, storytelling tales about a new day. It's gonna be a nice day. Now the moon shining bright and the sun will rise again to start a new day. Hey aloha mele, hey aloha mele, hey aloha mele. はい、ありがとうございました。ヘアロハメレという曲を歌ってみました。あ、聞いたことありますか？タイヤスユさん聞いたことある。はい。ビヨンドザリーフ、サンゴ礁の彼方大好きでした。シニアの私です。はい。あ、リーフは R ですよね。ビヨンドザリーフは R ですね。はい。そうですよね。昔はね、流行ったのね。青竹サンゴと言われてましたもんね。青がブルーハワイで、竹が小さな竹の橋、そしてサンゴ礁の彼方というね、3つのヒットソングが、大人気ソングがありました。大好きな歌です。あ、よかった。皆さんご存知ですね。ありがとうございます。
あ、間に合った。律子さん、ありがとうございます。優しい歌ですね。はい。そうなんです。ちょっとソフトな感じで歌っておりました。歌ってみました。日本語おかしい。初めて聞きました。歌ってみたいです。あ、ぜひぜひぜひ歌ってみてください。ちょっと探してみてください。ヘアロハメレ。誰のバージョンが有名なのかちょっとね、わかんないですけども。うん。初めて聞きました。素敵ですね。あ、よかった。皆さん気に入っていただきましたね。ありがとうございます。拍手ありがとうございます。はい、じゃあ、この調子で、次々にちょっと懐かしく、私自分的に懐かしい曲いろいろ歌ってみたいなと思うんですけども、次の曲もね、タイトルにアロハが、今のところ全部アロハがタイトルに入っておりますね。はい、次の曲も、タイトルの中にアロハが入っています。カウアイ島のね、カイリラウオケコアという方がいた、その伝説のに基づいたね歌なんですけれども、この出会いのシーンですかね、その感じが歌われている曲です。で、アウェイ・ケアロハエというね曲を歌ってみようかなと思います。おきなありがとうございましたちょっと可愛い感じで歌のお姉さん風になんか急にキャラが降りてきて歌ってみましたけれども、はい、これね、なんかちょっと「あえいおうヘケラムヌピベおきな」というね、ちょっとハワイ語の文字がね出てくるんですけれども、母音と子音のね
言葉がね出てくるんですけどもね、子供たちが結構踊ったりするのに伴奏したことがあって、そのイメージが降りてきました大きいなーっていうのね、可愛いですね。ありがとうございます。皆さんご存知でしたでしょうか。大きいなーって言ってる久美子さん、楽しくて可愛い歌ですね。はい、そうなんです。こんな歌があるんです。さあちょっと白湯飲もうかな。はあ、本当にね、痛みがないっていうのは本当にね、ありがたいことですね改めて。もう歯が痛かった時は本当にね、何もかもがせっかくねハワイに来てるのに、ちょっと話が戻りますけれども、ハワイにいるのになんか全身で楽しめないっていうのを初めて経験しましたね。一日だから家に引きこもってた日とかもあって、もう寝てて動けないみたいな、悲しいですよね。それでなんかちょっとあまりにも一日家にいてちょっとひどいんで、ちょっと外で海に見に行こうよって言って、海の風に吹かれて木に登ったりしてたんですけども誕生日の時に私、そうです、そう2月誕生日だったんですよ実は。去年はバースデーライブだったんですけど、今年はちょっとねいろいろコンサートが続いてて、8日にもちょっとコンサートがあったりしたので今日になったんですけども、そのね木に登った写真をね誕生日の日にSNS にアップしていろいろ文章を書いたりしたんですよね。ですごいなんか木登りして楽しそうに多分見えたと思うんですけど、あの時歯が痛くて一日寝てた日です実は。ここで暴露しますけれどもねえ、痛かったようには見えないでしょうライブ配信もそんな中毎日ねやってたんですよね。ちょっとインスタグラムもしまだ見てないよという方はぜひケイコ青アクアというねインスタグラムやってるんですけども、そこでライブ配信、ハワイからのねライブ見れますので、アーカイブよかったら見てみてください。はい、モンキーディスコさんおめでとうございますありがとうございますお猿さんお猿さんとかって写真載せたらみんなになんか言われて、おてんば娘とか言われて、おてんばとか言われてねえ、あれすごい高く登ってるように見えるんですけど、実はそんなには登ってません下からこうやって撮るとすごいなんかね、めちゃくちゃ高いとこ登ってるように見えるっていう、そういうトリックを使っておりますはい、さあちょっとあんまりハワイの話もねしてないですけどもそうなんかね、ハワイにね行ってる間のインスタライブで結構今日はどこ行ったよとかね、海にちょっとモンクシールがね出たよみたいなね話とかねいろいろしていたんですけども、今回お気に入りスポットがねノースショアの方で一つできまして、そこはなんかねよかったら皆さんに紹介したいなと思ってます。あのハレーワの方のね、ハレーワの方に滞在しているのでもうその話ばっかりになっちゃうんですけどハレーワの方にサトウキビ工場の後の場所なんてありますよね。ソープファクトリーとか石鹸工場があるところって分かります？そこのそこにねもう何軒かお土産屋さんとかあるんですけども、そこの奥にまた新しいなんかねニュースポットができてるんですよ。去年からできていたみたいなんですけど、私は今年初めて知って、ちょっとしたなんかね陶芸するスペースがあったりとか、アトリエみたいのがあったりとか、あとちょっとタトゥーを入れるねお店があったりとか、あとはね私がすごいハマっていたムームーのヴィンテージムームーの小さなお店があってですね、そこ可愛くていつも毎回チェックして、何回行っても同じなんですけどもう一回見てみようみたいな感じでで1着だけ買ってね買ったんですけど、そこすごい可愛いものがあります。あとはねその向かいにねカフェがあって、メレメレベーカリーっていうねパンも売ってるベーカリー、そこがもうすごくハマって何度も行きました。もう3回ぐらいそこでカフェオレ飲んだかもっていうね感じです。もし行くことがあったら
晴れは行くついでにサーフィッシュやら松本シェイバースやら皆さん行かれると思うんですけども、その辺も行ってみてください。で今日は久しぶりに雑誌買ったんですけど、このハワイスタイルって雑誌ね、久しぶりにこうちょっと手に取ってみました。まだ中身読んでないんですけどここにね、なんで買ったかっていうと、そのヴィンテージアロハ、私がハマっていたアロハのねオーナーさんが載ってたんですよ。ここお店の前で撮ってる写真があったりして、でなんかちょっと話が書いてあったんで、すごい興味深くて買ってみました。久しぶりにちょっとハワイの雑誌を読んだらね、フラレアがねちょっと雑誌としてはなくなってしまって残念なんですけども、こういうハワイのねこうライフスタイルを取り上げているような、そのアロハのまさにアロハの心っていうのをね、なんかどんな風に感じるかとかね、ハワイの人にインタビューをしているようなサーファーの人も載ってたりとかね、アーティストも載ってたりとかね、すごく面白いのでいっぱい読んでみようかなと。ちょっとね、もうスマホもいいけどやっぱこういうね紙の本もね久しぶりに見ると楽しいですよね。もう美容室ぐらいでしか読まなくなっちゃって最近。はい。ハワイのインスタライブ、ちなみさんありがとうございます。楽しかったです。ありがとうございます。まだアーカイブがあります。レイレイさんも毎日ライブ楽しみでした。歯が痛い中ありがとうございました。寝込むほどの吐いた。そうなんですよ。まあね、ちょっと痛み止めっていうのはなんかやっぱ痛い時には飲まないとなと思いました。和子さんおめでとうございました。過去形ありがとうございます。まいさんもおめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。モンキーディスコさんもありがとうございます。はい。そうそう、木登りの写真見た時びっくりしました。すごく高く登っているように見えました。やったー、大成功。和子さん、恵子さんのライブを拝見して行きたくなり、3月18日から徒歩します。晴れ場の手前ですね、行ってみます。ぜひぜひちょっと可愛いアーティストたちのなんか若い人たちのそういう新たなね場所になるんじゃないかなと。そのオーナーさんたちが若い人たちなんですけどね、そういうなんかちょっと活気のある場所になっていますので、あとなんかのんびりした感じ、活気があるというよりはちょっとすごい小さいスペースなんで、本当になんかなんて言うんだろうな、アートな感じっていうかほっこりする感じのスペースです。はい、木登りいいな。昔木登り大好きでした。本当。そうなんですね。子供の頃ですかね。ね。はい。ゆかりさん、関ゆかりさん、はじめまして、こんばんは。ありがとうございます。はじめまして、嬉しいです。フラガール。フラやってたんですね。ハワイにも行ったことあります。海外旅行ばかり、羨ましい。そうなんですね。和子さんもハワイスタイル買いました。ゆっくり拝見してみます。はい、私もこれからちょっと読もうかなと思います。はい、ということで続いて、歌ってみようかなと思います。次もねちょっとチャレンジ系なんですけれども、これはねちょっと大作でございます。I love you っていう曲、何を思い浮かぶでしょうか。日本の I love you と言ったら尾崎豊さんのね I love you だと思うんですけど、これをねなんとカラニペアさんがねグラミー賞もねもう受賞されているカラニペアさんが、ハワイのシンガーがハワイ語で歌っているバージョンにチャレンジしてみようかなと思います。I love you ハワイ語でエピリマウというねタイトルついています。じゃあちょっと歌ってみようかしら。
しい歌聞きたくないよ I love you We will run away close in the night Coming to life E hana nui ya e ho kai kai ka mau Makahoku ia i ka po Kaua e imi kahi e noho ai Nana na maka i ka po a vela vela E kulei hono hea Kulei ho he no E horu na pe kaua Na ia lei e viri ia E mai olu no E piri ma Malamele Hokahi kaua E piri mau Mirika kaua i ka po Ke ola hou aku no I love you E piri mau kaua i ka po Piri mau i ka wana au E hana nui a e hoi kai ka mau Makahoku ia ai ka po Kaua e imi kahi e noho ai Nana na makahi ka po a vela vela E kulei ho hea, kulei ho he no E horo na pe kaua Na ia lei e viri ia Ka puai pori ia E piri ma mai a mele Hokahi kaua E piri mau i ka wana au I ka po a vela vela I love you I love you エピリマウお届けいたしましたありがとうございます難しかったちょっと噛みそうでしたけれどもカラニペアさんのバージョンお届けいたしましたいいもう今日もね1時間前練習してたら本当にもうあれこれできるのかなとか思ったんですけどまあこれはねもうチャレンジエピリマウ懐かしいやってましたあら本当ですかパーリーシェルは一番最初に発表会でやりましたへへへへありがとうございます皆さんありがとうございます拍手が起こっててよかったとても素敵でしたありがとうございましたよかった歌ってみてよかったですねいや本当に日本語で普通に歌いたいなと今思ったぐらいなんですけどねこんなバージョンもねあるんですよねすごい素敵でした本当ですかよかったうっとりありがとうございます皆さんありがとうございます
はあ嬉しいな。さあね、ハワイもねなかなかねまた今年はハワイに行くツアーも実はあります。7月にね夏にまた行くんですけれども、今度はハワイのウクレレフェスティバルですね。ウクレレインターナショナルウクレレフェスティバルオブハワイです。はい、私なんかインハワイってついついなんか昔のウクレレピクニックの感じで言っちゃってたかもしれないんですけど、前回のライブの時に正式名称はオブハワイだったみたいです。でそれにちょっと私の、生徒さん中心に、あとは初めましての方たちというか初めて一緒に演奏するっていう方もねいるんですけれども、みんなで行ってこようと思います。最初ちょっと先月告知した時には、ちょっとこうハワイ行って今ねみんな集まるかなとかドキドキしながらの告知だったんですけれども、なんとあれからあれよあれよとみんな待ってましたみたいな感じで行きたかったんですね。すごい勢いで埋まっちゃいまして、定員一応この楽団というか私のグループで行くんですけど、早々に規定人数に達しまして、皆さんありがとうございます。そのメンバーでね行ってこようと思ってます。練習とかねこれから始まるんですけども、カピオラニ公園のバンドスタンドに、ハワイデビューをみんなで果たしてこようと思いますので、皆さん応援していてください。あとねなんかアラモアナでしたっけ、アラモアナショッピングセンターのステージとかもあったりね、すごいんですよ。なんかすごいツアーなんですよ。また来年もあるかもしれないので、皆さんよかったら気になる方はぜひね、また次回も狙っててください。踊ってください。じゃあ、そんな感じで、次の曲はまた楽しい曲いこうかなと思います。アロハテーマで思い浮かんだ曲の次の曲はまたタイトルにアロハが入ってるんですけれども、なんと日本語です。次は日本語なんだけれども、歌っている人はハワイ人なんですよね。マノア DNA さんが昔 NHK のみんなの歌で作られて歌われていた、2010年に流れてたそうなんですけれども、何年前もうすごい前ですね。いや2010年ってそんな前なんだみたいな今思った。はい、NHK のみんなの歌のアロハユー絆という曲があります。これにちょっとチャレンジしてみようかなと思います。歌詞もねとっても可愛いので、歌ってみます。はい、ではよかったら手拍子だの踊りだので参加してください。雲の彼方の虹の谷、深い緑に包まれて、僕らは静かに暮らしてる。一番大事な宝物、愛する家族や友達をここではお花って呼ぶんだよ。アロハユアロハミ、僕らをつないでいる絆、みんながお花さ。アロハユアロハミ、ヤシの葉模様のアロハシャツ、
ウクレレ鳴らしてフラの歌、時間がゆっくり流れるよ。風に吹かれて海で波乗り、まっすぐ太陽を浴びながら、僕らは平和に暮らしてる。Aloha you, Aloha me、 僕らをつないでいる絆、みんながお花さ。 Aloha you, Aloha me、 Aloha you, Aloha me、 絆。イェイ、アロハユー、絆ありがとうございました。これもいい歌でしょなんか楽しい感じですよね。はい。いやいや、マノア DNA いいですね。あ、マノア DNA の熱狂的なファンです。本当ですか？かずこさんには負けますか？だって。そうだったんですね。そうだったんだ。最近ね、どうなんですか？ご活躍されてるんですか？あの、あの、マネア DNA さん、ライブとかやってるんですかね？そう、わお、大ファンです。いやー、一緒に歌ってます。嬉しい。和子さん、そうだったんだ。嬉しい。白井さんも。わーいわーい。なんとなく今日はね、なんかピーンって毎回これこれってなんかテーマ決めるとピコピコピコって曲が思い浮かぶんですけど、これって思ったんですよ。なんかちょっと意外と難しかった。なんかやっぱりなんていうんですか、ふわりというのが独特の日本なんかなんだろう、日本人だったらこうだかなみたいなところあったりとかするのでね、でもすごくね、歌詞も可愛いし楽しいし、これはちょっとお気に入りの一曲になりましたね。うん、ちょっと遡ってチャット見させていただきます。あ、母さんは来年行きたいです。ねえ、ハワイ行きたいですよね。そう、最初はね、ちょっと皆さんどんな方が集まるか分かんなかったから、オンラインなんかいろんなとこに住んでる方がね、もしかして一緒にハワイで会うみたいなね、ハワイで初めましてみたいな感じになるのかもとか想像もしていて、だからオンラインレッスンで練習を重ねて、ハワイの公園、カピオラニ公園とかでみんなで練習して本番を迎えるとかね、いろいろイメージはしてたんですよね。そしたら意外とこうみんな近いところの人たちが集まってくれてたんで、今年はね、なのでちょっとリアルレッスンもしようかなと思ってはいるんですけど。美香子さん、もう埋まっちゃったんですね。迷っているうちに残念。来年もぜひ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 みんなで行きましょう。大丈夫ですか、関さん。タイヤ水曜さん、マノア DNA、さっき読みましたね。どこまで読んだか分からなくなった。ありがとうございます。素晴らしい、楽しい。はい、やつこさん、楽しい歌ですね。おもちくこさん。おもちくこさん、はじめまして。嬉しい。はじめまして。アロハ。ようこそいらっしゃいました。可愛い曲に間に合ってよかったです。嬉しいです。和子さん、ライブされてるんですね。見に行きたいな。マノア DNA 昨年原宿クロコダイルのライブ行きました。皆さん一緒に白井さんも和子さんも一緒。なんだ、みんな追っかけてるんですね。いいな、いいな。そうなんだ。なんか懐かしさが爆発ですね。和子さんに初めてお会いしたのもマノア DNA のライブでした。へえ。沖縄の旅行行こうと思ってました。いいですね。沖縄もいいですよね。沖縄も行きたいな。この歌詞を募集して歌ができました。聞いたことあるかも。そうだ。
そうだったんですね。歌詞を募集していろんな人たちからのワードを一つの歌にした、そういう歌ってことですね。なんて素敵なんだろう。そういうの楽しい、やってみたい。へえ。改めてね、いい歌だなと思いました。ありがとうございます。さあ、あっという間になんかね、時間が過ぎていってしまうんですけれども、もう楽しいとなんかずっとやっていきたくなっちゃうんですけども、一応次の曲で最後の予定になってます。ということで、ここで次回のライブまでの告知をコーナーをお届けしたいと思います。3月もね、いろいろライブがありまして、皆さんに来ていただけるようなライブがあります。まず最初にご紹介するライブはですね、こちらです。3月1日の、これ見えますか？じゃーん。サムズでひな祭り、じゃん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 。ひな祭りが近いということで、3月の1日の日曜日に横浜のサムズアップで開催するんですけれども、前回のライブでもちょっとご紹介しましたけれども、素晴らしい素晴らしいとか言って自分も入ってますけれども、シンガーの方たちが、女性シンガーね、5人出ます。宮良真紀子ちゃん、石垣島出身の宮良真紀子さん、そして小笠原の雇用を歌い継いでいるおけいさん、そして、もうハワイアンシンガーのカオルさん、松本シェイバイスバンドやね、いろんなバンドで活躍しているカオルさんです。あと口笛の、日本人初の世界チャンピオン脇山久美子さんも出ます。そして私が出ます。これはね、今回しか見れないようなコラボもあります。このメンバー同士のコラボがあったりとかね、私もちょっと今回はハワイアンだけではなく、ちょっといろいろな他の楽器やらオリジナルソングも歌おうかなとかいろいろ考えているので、よろしければまだお席が少しありますのでお問い合わせください。で、その後はですね、3月の6日にちょっとこの東京ルアウというね、このイベントが5日と6日に開催されて両日あるんですけども、6日に私が出ます。ケイコ&マカラニ、スラッキーギターのマカラニさん、女性のすごいかっこいいマカラニさんとなんと初めて2人で、初めてではないんですけども2人だけでライブやるの初めてで、そんな素敵なコラボをしたいなと思ってます。ですがこちらがね、チケットがもう売り切れてしまったそうなんですよ。マンダラ、南青山のマンダラなんですけどね、これなのでちょっと宣伝はしてもチケットがないという状態です。であとはね、その次の日にまたコンペがあって、3月7日はコンペティションの演奏をして、また14、15もコンペティションがあるんですね。なので3月はもう体力と体調をキープでいきたいなと思ってます。でその後にこちらは皆さん来ていただけるライブです。3月の18日の平日水曜日なんですけれども、夜6時からオープンして7時スタートの自由が丘のアイランズカフェさんのライブがまた今年もケイコ&リョウケイでやる予定になっています。ちょっと高齢化していてね、1年に1回やるような感じになってきてるんですけども、ボリューム2としてね、リラックスナネアタイムと称しましてライブを行いますので、こちらはねまだ募集始まったばかりですので、よろしければ来てください。なんか本当にすごいですね、こうスペースが小さなスペースというかね、お店なのでアットホームな感じになります。この辺の至近距離で皆さんこうやって座って目が合いそうな感じでライブやるので、それもまた貴重かなと思います。そういうなんかちょっとよくホールとかでこ気取ったじゃないですけど、こうやってる感じじゃなく、なんか普通にこうやってみんなとおしゃべりしてる感じで進めていくライブもきっと楽しいのでね、よかったら来てください。あとは次の YouTube ライブは3月の23日の月曜日を予定しておりますので、皆さんスケジュール帳に書いといていただけたらなと思います。ぜひぜひまた
次回もお会いできたら嬉しいです。それではなんだかあっという間で話し足りないような話そうと思って話してないことがありそうなんですけれどもあのテーマ「アロハ」で最後の曲をお届けしたいなと思います。やっぱりねこの曲ですかね。アロハ、愛は愛を送る、そしてまた送られる、そういう交換ですよね。ハワイ行くとやっぱりそういう、人同士の交換でもあったり、自然やそういう調和を感じることがとても多いです。この曲はまさにそんな曲、アロハアクアロハマイ、最後に歌ってお別れしたいと思います。ヘレレイカワトゥワヒネメは今顔からにえアロハクアロハマアロハからにあけやからにあまゆかけかいおるまわりえアロハクアロハマアロハエイヤのアロハエイヤのアイヤのエオイモイオエイカポリアロハおハワイあけウェヒマウイカウルウェヒウェヒカラニアケアカラニアアロハクアロハマイアロハアロハアロハアクアロハマイ。
聞いていただきました。皆さんどうもありがとうございました。パチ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 。はい、2月のライブテーマアロハ愛お届けいたしました。いかがだったでしょうか。楽しんでいただけましたか。ありがとうございます。はい。あ、レモンちゃん、アロハ、初めてライブ配信見ました。雪国寒いですが心がとても暖かくなりました。ありがとうございます。嬉しいです。毎月やっておりますので、よろしければまた遊びに来てください。アーカイブも今までのも全部残ってるので、残しておくので、遅れても大丈夫です。はい。あとね、また言い忘れた。よろしければグッドボタン楽しんだよって思ってくださった方はちょっと愛をポチッといいねって押しといていただけると嬉しいです。チップ代わりにお願いいたします。そしてあとはね、お友達とかにも広めてくださったらとっても幸せです。ありがとうございます。はい、ちなみさん大好きな曲嬉しいです。和子さん、今日も楽しいライブありがとうございました。ありがとうございます。やすこさん、素敵な曲嬉しいです。ありがとうございます。嬉しい。ハートいっぱい。そう、ありがとうございます。そう、今日はね、ハートはね、いっぱいだと。いっぱいね、皆さんありがとうございます。ラブ、ラブ、ラブですね。タイヤスヨさん、拍手ありがとうございます。大川さんも、今日も素敵なライブありがとうございました。ありがとうございます。はい。みちさん、本当に素敵な声ありがとうございました。次回も楽しみです。ありがとうございます。励みになります。それは、本当に。はい。はい、ゆかりさん、ありがとうございます。ぽーちゃんもありがとうございます。かーさん、美しい歌声とウクレレに優しい気持ちになりました。ありがとうございました。ありがとうございます。そうだ、ハグしなきゃ。まいさん、綺麗な曲癒されました。ちなみさん、ありがとうございました。みかこさん、ラストにぴったりな曲、泣けちゃう。ありがとうございました。ありがとうございます。良きお声でございます。とてもさん、モンスキさん、ありがとうございます。クリコさん、今日も素敵なライブありがとうございました。けいこさんの美声にうっとりでワインが進んじゃってヘベレケです。嬉しい、最高です。私も飲んじゃおう、終わったら。デイレイさんもありがとうございました。桜咲くさんもありがとうございます。では今日も、恒例のハグでお別れしたいと思います。エアハグなんですけど、皆さん一緒にハグしてください。マハローハグ。ありがとうございました。では、来月3月また元気にお会いしましょう。マハロー、ふいほー、お元気でありがとうございました。